はい、皆さんこんにちは、吉田美正です。いつも動画を見ていただいてありがとうございます。今日お勉強する単語こちらですね、バシ。CONCEPT。Concept。Concept。Concept っていうのはですね、まあ、わかるかなと思うんですけど、コンセプトって言うじゃないですかね。だから、コンセプトで通じると思いますけれども、まあ、あえて日本語に言うと概念とかですね、そういう意味ですね。その、なんだろうな、その作品のコンセプトは何みたいなね、こととかで一般的に使えると思います。コンセプト、コンセプト、コンセプト、コンセプト。最後のプトゥっていうのは特徴的ですね。コンセプト、コンセプト。はい、まあ分かりやすいですね、これはね。はい、ということで今日勉強した単語は CONCEPT、 コンセプト、コンセプト、概念でございました。 See you next time.